レトロクソゲー。調査隊。グローブ型インターフェース。こちらは手の動きを直接読み取って、コンピューターに入力するコントローラー。世界初の家庭用グローブ型インターフェースである、パワーグローブは前回紹介したんだが、実は初代プレイステーションでも、似たような商品が発売されていたのを知っているだろうか。今回はそんなグローブで遊んでいこう。今回ご紹介するのはこちら。リアリティクエスト製造の、ザ・ビデオゲームコントロールグローブ。こちらが公式のライセンス品であること以外、いつ発売されたのか、発売元はどんな会社なのか、一切情報が出てこない。こちらはどうも海外でのみ発売されていたのかな？商品のサイトはすでになくなっており、ドメインが販売に出されている。唯一わかっていることといったら、64でも似たような製品を発売していたことくらいだな。さて今回も周辺機器の腕を使って説明していくんだけど、装着するとこんな感じ。パワーグローブとは違いセンサーは存在せず、よりアナログな入力方式になっているぜ。入力方法は2つ。1つは手首を上下左右に動かすこと。これはもちろん十字キーの役割を果たしている。手首を上下に動かすと、このようにスライドするようになっている。この判定を直接本体に伝えているので、パワーグローブよりは正確な入力になっているよ。もう一つは指の先に設置されたボタン。手の甲に当たる部分に配置されたものと、親指部分に配置されたものがある。しかし残念なことに、今回は隠しコマンドが封印されているぜ。さて近くで見るとこんなボタン配置になっている。まあこれが押しにくい。親指で操作するのは背面のボタン。一応ボタンに傾斜がついており、間違えて他のボタンを押さないように工夫がされているぜ。まあそれでも押しにくいんだけどね。また手のひらにはデジタルとアナログの切り替えスイッチがある。これで両方の入力に対応しているんだけど、真ん中の S はシミュレーテッドアナログ。デジタル入力のみのゲームでも、アナログ入力ができるようになるようだ。そしてパワーグローブには複数の操作法を切り替える、プログラムが存在していたんだけど、こちらにも似たような機能が備わっている。こちらのボタンを押しながら、その他のボタンを押すと、上下が反転したり、感度を調整できたり、キー配置を変更できたりもする。思ったよりも多機能なんだけど、我々はこのグローブをこう呼んでいる。クソゲー強制ギプスと。そのあまりに劣悪な操作性から、面白いゲームでもクソゲーに変えてしまうということで、今回はこれでまともなゲームを遊んでいこうと思うぜ。ということでまず最初に選んだのが、ストリートファイター02。格ゲーをこなせればコントローラーとして申し分ない。まあもちろんこなせないんですけどね。かろうじて波動拳が出せたが、その成功率は3割程度。狙った時に狙った技が出ないので、これじゃあゲームにならない。しかし狙っていない真空波動拳は出る。この後何度も挑戦したんだけど、意図して出すことはできなかったよ。そして波動拳を出そうとしているのに、暴発する昇竜拳。もちろんコマンドが似ているので、普通のコントローラーでも暴発することはあるんだけど、その頻度が違う。しかし逆に竜巻旋風脚はとても出しにくくなっている。というか右側に移動しないと、一回も発動させることができなかったよ。いわゆる波動拳コマンドの反転が本当に出しにくいぜ。こちらのコントローラー、斜め入力が鬼門となっており、前後にジャンプするのすら上級テクニックになっている。というか入力していないのにジャンプが止まらねえ。どうも入力がバグってしまったようで、思いっきり動かしたらなんとか正常に戻ったよ。
まあこのコントローラーにかかれば、どんな上級者もガチャプレイに早変わり。おまけにスト02がクソゲーに変わってしまうね。格闘ゲームはダメだった。だったらこちらのシャドウタワーはどうだろうか。こちらのゲームはバイオのような、いわゆるラジコン操作になっている。しかしこれが実に操作しづらい。左右の感度が高いため、まっすぐ進むのさえ困難。おまけに手首を上げないと前に進まないんだけど、斜め方向への移動がとにかく難しい。必然的に移動はぎこちなくなり、フラストレーションだけが溜まっていく。また敵との戦闘もひどいもので、まず敵の方を向くのでさえ難しい。当然攻撃は当たらない。しかし敵の攻撃を避けることはできないので、ガンガン体力が削られて、あっという間にゲームオーバーになるよ。やはりこのゲームもクソゲーの闇に落ちたか。ならばリッジレイサーならどうだ。ということで始めてみたが、ご覧のありさまだぜ。まずまっすぐ進むのすら難しい。なんというか入力に遅延があり、どこまで入力すればいいのか、わからなくなる感覚だな。まっすぐに戻そうとしてハンドルを切ると、それが行き過ぎてまた逆に戻す。暴走族のような蛇行運転になってしまうぜ。普通のコントローラーだったら、初見でもきちんとゴールできたんだけど、このグローブだと最初のチェックポイントにすら到達できない。おまけに周辺機器の方までが悲鳴を上げ始めたぜ。それではプームレイダー2ならどうだ。普通のコントローラーでもクソ難しいが、もしかしたら奇跡が起きるかも。まあ奇跡は起きないから奇跡なんだよね。まっすぐ前に飛ぼうとしても、ちょっと手首がずれただけで左右に曲がってしまう。このアスレチックをこなす以前の問題で、前に進むのすらも難しい。こんなんじゃ墓荒らしする前に、交通事故で自分の墓が立ってしまうぜ。だったらクラッシュバンディクーならばどうだ。最初は優しいステージなので、問題なく進めるかと思ったんだが、やはりそううまくいかない。ここでも足を引っ張るのは左右への入力。我々に足はないんだが、意図せず右が入力されて、壁に体をこすりつけてしまって、向こう岸まで届かなくなるぜ。おまけにこういったところで立ち止まるというのも難しい。そのまま滑って奈落の底にクラッシュするぜ。わかった、もうアクションは諦めた。ということで RPG のアークザラッド2をやってみたんだが、人に話しかけるのですら苦労する。一体何のゲームなら満足に遊べるんですかね。たとえ RPG といえども正確な入力は必要不可欠。コマンドミスから全滅なんてこともありえるからね。これまでのところ名作、両芸をクソゲーに貶めるくらいしか利点がなかったんだが、もしこれでクソゲーをプレイしたならどうなるのだろうか。ということで、今回はこれまでで最悪の操作性を持つ、2本のソフトを再び遊んでみるよ。ということで最初の1本は、ボディハザード。このゲームは遊んではいけないと、すでに体からハザードが焚かれているんだけど、我々には体がないからやるしかない。クソとクソが掛け合わされ、一体どんな悪夢が連生されているのかと、身構えていたんだが、このグローブのひどすぎる操作性に隠されて、ゲーム本来のひどさに気づかなくなっている。声だめの中でうんこを漏らしても、気づく人がいないのと同じ現象だね。おそらくまんじゅうが感じる不快感には、限界値というものが存在し、それを超えてしまうとどんな苦痛もそれ以上は感じなくなるのだろう。しかしまんじゅうにも慣れというものが存在する。
このグローブの操作性に慣れてくると、まるで残雪から顔を覗かせる吹きの塔のように、このゲーム本来のクソさが顔を出してくる。まあこちらは以前レビューしたので、深くは語らないけど、声だめの中で運行すれば、それだけ声だめは大きくなっているということ。普通の総量はきっちりと増えている。いや、むしろ倍増しているかもしれない。そしてもう一つがザ・クロー・シティ・オブ・エンジェル。これらの作品は同じ開発によるものであり、しばしば PS 最悪のゲームと評される。バブジー 3D を下回る作品だと思っているぜ。こちらは先ほどとほぼ同じ操作方法であるため、ある程度慣れた状態で挑戦したわけなんだけど、やはり苦痛の総量が上がっている。ゲームのクソさとコントローラーのクソさが、多重構造を成しており、噛み締めるごとにいろんな表情を見せるのは、クソのミルフィーユと言っても過言ではないだろう。それでは十分すぎるほど堪能したので、総評に移るとしようか。それでは総評やっていくよ。不正確な入力に使い勝手の悪いボタン類。それだけでこのグローブを選択する理由がないんだけど、一番問題なのはこのグローブならではの操作方法が存在しない点だね。結局手首をひねって入力するのも、十字キーを押すのに無駄な労力をかけただけ。付け外しが面倒だし疲れるし、わざわざグローブにしたり点が、何一つ見出せないんだよね。これだったら普通のコントローラーで遊ぶよな。面白いゲームにフラストレーションを加え、クソゲーに変えてしまうし、クソゲーはさらなるクソゲーに退化する。だが待ってほしい。それこそが最大の利点なんじゃないか？クソゲーを持っていない人でも、このデバイスをつなぐだけで簡単にクソゲーが楽しめる。クソゲーを持っている人は、それを新たな次元の供養に引き上げることができる。まさにこのデバイスは、クソゲー強制ギプスということだね。クソゲー初心者にも上級者にもおすすめできるこちらのグローブ、ぜひとも手に入れてみてね。それでは今回はここまで。またね。